光をつけましょう、ぼんぼりりサイリンです。ヒューちゃんです。お兄さんです。今日はひな祭りにちなんでお寿司を作ろうかなと思ってます、うん、でね、用意したのがこれだよ。じゃじゃーん。え、見て見て、ミッキーのね、押し寿司を作る型を用意しました。え、すごい、ね、かわいいでしょ。今日はこれでミッキーの押し寿司を作りたいと思います。ミッキーの押し寿司作るぞ。あー、じゃあまずサボリンさ、ここに寿司酢があるからさ、これをさ、このくらいの厚さでさ、まんべんなく持ってもらっていいかな。うん、おじさん、おじさんの体操。よし、ひよちゃん、じゃあここに黄色い卵を待って、パーってこう敷き詰めてもらっていい？いいね、いいね、うん、うんうん、いいね、うまいうまい。よし、じゃあ押してみてください。一緒にやろうか。一緒に押してみて。せーの、頑張って押そう。よし、よし、いいかな。どれ、ちょっと開けてみようか。スポーン、お、あ、いいじゃん。ペシャーンってなってる。確かに。よし、じゃあサオリンさん、ご飯ここに敷き詰めてもらって、ね、いや、サオリンご飯担当じゃん。うん、サオリンご飯大臣だよ。いいね。よし、じゃあ2人でまた押してください。せーの、ギュー、ギュー、せーの、はい、おー、こんな感じで綺麗に平らになってるよ。ちょっとカムがはみ出てたね。じゃあ最後はさ、型を置いて、ちょっと違うだね。これで顔型を置いて、この上にこの空いてるところに黒いこの昆布を、昆布というかふりかけを、乗せていこう。それでもやりたくなり。よし、これボトッて取りましょう。せーの、よっ、うわ、口がちょっと口が取れちゃったね。よっよっ、ちょっと飛び散った部分をお兄さんパワーで修正。うわ、すごい、ね、よし、じゃあ型取ります。最後よいしょ、ゆっくり、あー、おー、すごい、すごい、ね、できた、完成。わ、すごいね、よくうまくできたね。うん、うまいね、2人とも。食べたい、食べたい。ねえ、食べよっか。さ、ひよりちゃん、さおりちゃん、今日はね、じゃじゃーん、見て見て。うん、みーちゃんもちゃんと用意していたんですよ。うん、これはリボンはね、ハムで作って、で、まつげをね、海苔で作ったんだよ。かわいいでしょ。じゃあ、みーちゃんとミッキーの押し寿司を食べよう。うん、いただきます。よーし、食べよっか。ミッキーがいい。オッケー、ミッキー食べよう。よいしょ。出せないとね。よいしょ。ちゃんも。わあ、落ちる。いいか。おいしい。おいしい。あー、よかった。どうですか。おいしい。おいしい。よかった。ミニーちゃんのも食べたい人いる？食べる。よし、食べてみようか。イエーイ。辛い。辛い。あ、そう、ちょっとね、これ辛いやつなんだよね。じゃあ、お兄さん取ろうか。よいしょ。おいしい。ごちそうさまでした。はい、というわけで今日はひな祭りにちなんでミッキーの押し寿司を作ってみました。サオリン、どうだった押し寿司？おいしかったけど、ミニーちゃんのやつが辛かった。そうだね、ちょっとお兄さん用意したふりかけ、ちょっと辛いふりかけだったね。ごめんごめん。ヒューちゃんはどうだった？押し寿司してみて。ひな祭り楽しかった。そうだね、ひな祭りのお寿司みんなで食べると美味しいね。うん、うん、みんなもお家でひな祭りのお寿司を食べてみて楽しんでみてね。バイバイ。ご視聴ありがとうございます。面白かったらグッドボタンお願いします。